今回僕はユートピアをテーマにして今回の展示を作りまして、ユートピアは本来存在しない場所みたいな、定義だったけど、でも現代におけるユートピアはもう実現している、例えばディズニーランドもそうだし、ネットショッピングもそうだし、現実的にユートピアがもう実現されている状態であって、かつもともとユートピアは一つすごくみんな共通しているビジョンとして存在してたけど、僕はプライベートユートピアっていう単語を使ってて、人それぞれ異なるユートピアの中で過ごしてて消費している状態だと僕は思っていて、いろんなそういう現実的に、特に資本主義に作られたそういうユートピアはすごく分かりやすくて、なんか難しいことも何もなくて便利みたいな感じが完全にユートピアのステレオタイプ的な定義として存在しちゃって、で人々はそういう暮らしの中でそれが自分たちが目指している生活、自分たちが目指している私のプライベートユートピアとして頭の中にあるから、そういう自分のプライベートユートピアを構成するときに出てくる阻害物っていう単語は、例えば分かりにくいもの、難しいものとか自分が見たくないもの、不愉快なもの、そういうものは無意識的にそれは目線を送らなくなっている今のシステムっていうか人間の構造っていうか、そういう習慣になっていて、僕はそういう変な風景、アノニマスの風景をプライベートユートピアとプライベートユートピアの隙間の風景として認識していて、で今回僕はそういう風景を捉えてきました。今回の展示の構成の中に大まかに言うと2種類の風景の写真があって、一つはこういう線が入ってるのと、普通に僕たちが見てる風景の写真があって、でこの風景の写真については僕が世界中でいろんな国で撮ってる違う国の写真ですけど、やっぱりそういう僕が見ているプライベートユートピアとプライベートユートピアの間にある隙間の風景は国が違うくてもビジュアル的にはすごく近い、そんなに場所性がない、どこにもあってもどこにもない、見てもどこっていう認識もできないっていうのが隙間の風景かなっていうのも感じていて、現実の風景とネット上の風景として考えていて、やっぱり今ネット社会に入ってからみんな自分のユートピアは、ディズニーとかネットショッピング以外にも、インスタとかも自分のプライベートユートピアとして存在していて、で一枚綺麗な写真を見ているけど、大量に見てるから、僕らがそういう写真を見てるのはただ一つの写真を見てるんじゃなくて、現実に対する編集であり、フラグメンタル化された情報の集合体として僕は思っていて、だから僕らは一枚綺麗な写真を見てると勘違いしながら、実際僕らはこういう風景を見ているのではないかって思って、このシリーズも一緒に加えてこの展示を構成しました。今回の作品は主に編集っていうのが重要で、ユートピアっていうテーマを作って、こういうコンセプトがあって写真を撮りに行きましたではなくて、これは僕が毎日歩き回ってレンズを向いてる風景の集合みたいな感じだから、僕も本当に自分でもまだ理解できてなくて、まだ新しいシリーズなんで理解できてないけどちょっと続けている段階です。